さあやっていきます。清宮、模式用シリーズ、模式用シリーズパート10でございます。どうもアザラシですって言うんですけどもね、いやー物申してとは言わねえわ、物申したいとは言わない。ただ一つ、清宮について語ること何もなし、そういう状況で始めております。ちょっと待ってくれ、この入りをしたはいいけども、せめてちょっと待ってよ、今ちょっと固まります。デスクトップを右に出しとこう。清宮ってなんだっけ、あの異界用みたいな、部分性異界用みたいな感じだったっけ、そんな病名でしたっけ。そこはあやふやにしない方がいいや。まあ、日々のルーティーンをこなしつつね、特にこれといってカーブやってるよね。正田はいいよ、このままカーブのエースとして、カーブ投げ、この19でこれだからね、19でこれだから素晴らしい。まあ、これがしょうがない。金村にはしっかり休んでもらって、岩村スローカーを伸ばしたいんだよな。いや、いい感じですね。それぞれ皆さんいい感じです。奈良花戻ってきたんだったな。守備を鍛えてほしい。うちのチームちょっと守備に難あるやつが多すぎる。まあまあこんなもんだな、この辺はこんなもんだよな、こんなもん。請求が B にしたいな。肩 B だったら最強なんだけどな。まあ望んでもしょうがないな、望んだって仕方がない。はい、気がすんなよ。よし、井出はまあまあこんな感じで、ここがな、もうちょっと。ああまあしょうがない。岩前。ここかな。西浦が。夜になると滑舌が悪くなる。あれ金子誠って長打 C だったっけ。いい感じになって育ってきてるな。なるほど、まあ、ない中で育っていくって感じかな。これを巨人がね、日ハム小笠原な、あの肩を B にしてくれたら全然文句言わないんだけど。いいですね。この辺はいいぞ。みんないい感じに育ってるぞ。目覚ましい成長を遂げている。できれば変化球全部上げたかったね、責任はね。これ立山あれじゃね、もうちょっとしたら矢印の根元までかかりそうなところまで来てる。生駒はまあストレート、150球のストレートがあればまあまあなんとかなるからね。まあまあなんとかなる。コントロールが悪いな。まあ OKOK。 まあいい感じですね。よし、じゃあ行きましょう。例によって今日も今ニュースをトップニュースってやつで見てしまった。10時間前のニュース知らなかったっていう情報が今出ています。衝撃の事実がここに。もう一回ちょっと打順組み直した方がいいな。西浦1番で使いたいんだよな。出塁率がたとえ低かったとしてもトップバッターで使いたい。これが理想の打線だな。小笠原は2番で使うっていう愚行を犯したいところだが、まあそれはなしで考えると、あ、これあれか。さては DH がないか。DH なしで組んでるのか。ならこうだな。ならこうだわ。で、ライト、ライト、
ライトをバンドをレフトをバンドに変えれば、まあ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 、まあ、こんなもんでしょう。こんなもんでしょう。いましょう。いやー、ほんとね、清宮について話す話題が全くないっていうか、他のね、高卒ルーキーの話題を飛び込んできてるんですよ。おー、スワローズ。飛び込んでるんですよ。スワローズに行った村上っていうね、まあ、高卒ルーキーもいますよね、キャッチャーから。まあ、サード転身するかな。まあ、他、ロッテ安田。それから、広島。中村翔成で会ってたっけ。ちょっと自信がなくなった。とかね、高卒ルーキーね、活躍してるんだよ。ホームラン打ってんだよ、みんな。中村翔成で会ってた。間違えたかと思った。西浦いい。バント。石井和久相手なんて1点取れれば十分よ。1点取れるだけでも御の字よ。コントロールが悪いのだけが難点。スリーバントするべきかな。悩むね。なあ、150キロのストレートが外に。ツーストライク追い込まれました。小笠原の打席、内角高めに外れたチェンジアップで、これを見逃したと。そしてフォアフォアボール。さあ、舞台は整いました。清宮が対するはヤクルトのエース石井一久、左ピッチャーです。このチャンスの場面で一打打ってほしいところですが、さてどうなることか。もうツーストライク追い込まれた。ダメですね。いや、落ちる。いや、落ちない。危ない。頼むぞ、バンド。ここでホームラン打てるのはお前だけだ。ちぇ。もう。ちょっと見にくいな。そのカメラ見にくいな。なん、全然違う球打っとる。あ、監督のマナカラ。監督のマナカラって言うけど、今年はもうマナカじゃないんだよな、監督はな。小川なんだよな。マナカ監督、別に俺嫌いじゃないんだけどな。走れんな。古田が、あれでは。バントだ、バント。走る必要なかった。バントでいい、バントで。そうで、清宮の話題といえばこれです。ほい。ほい。あ。ん？バカかな？ほら、開幕1軍外れる、体重6キロ減。実戦復帰のめどは4月2日以降にめどって。復帰の時期はめどって。ねえ。ね、二軍が正式決定だとよ。おい、俺の企画、俺の計画が全て台無しに。清宮で4番固定どころの話じゃなくなってきたら、清宮まだ二軍にすら出ていけないというね。清宮は一体何の病気であれだったのかと思って、それを調べようと思ったらこんなことに。バントだね。限局性腹膜炎ってやつらしい。いや、いい瞬間だし。心肺機能を上げることとかってなかったかな、ニュースサイトには。ねえ、
点滴生活が続いたため清宮の体重は5キロ減少した。すでに23日から通常食に戻っているうんぬんかんぬんって書いてあるけどな。いや、病気の人にさ、この鞭打つのはちょっとおかしいのかもしれないけどさ、黄金ルーキーで入ってきといてね、この場面で打席にすら立てんというのは果たしてどうだろうなと思ってしまいますね。攻めるわけじゃないけども、攻めるわけじゃないけども、ちょっと体が弱すぎるんじゃないかと。危ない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 、清宮の打席なのに飛ばすところだった。危なかった。フォアボールで良いぞ。しかしこちら現実の清宮ではなく仮想バーチャル世界の清宮は、宮本の守備がめっちゃいいな。今見た、抜けるかと思ったぞ。現実の清宮がな、試合に出れんじゃな、このバーチャル清宮が活躍したって。まあ仮にね、仮に病気にならなかった場合の清宮がどのような成績を残すかという、そういうふうなこととしましょうか。ダメだ、石井和久の前に打線が沈黙しとる。てんねっててね。いやーねー、開幕一軍メンバーにすらいないということなわけだよ。ベンチにすら映らないというか、ニュースとしてはちょっとね、扱い微妙になるよね。ニュースにしにくいよな。こうなると、まあ、ハムサイドとしては話題がなくなっちゃうから、まあ、大谷とかの話題になるのかな。なんかもうね、大谷もそうだけど、清宮もそうだけどさ、やたら J で、某 J とかいう板で叩かれてるんですよ、やたらとね。もうそれはもう理不尽なほどにね。おハムとしてはね、ハムファンとしては、まあ、物申したいところもありつつも、しゃあなしだなという、まあ、そう思う感情もなきにしもあらずっつうかね。ね。どうなんだろう。ほんとね、しゃあないと思う、大谷とかね。持ち上げられてる割にそんなに成績が、もうサーマン、いや、スリーバントはしゃあない。成績振るわないし、清宮なんかもね、やたらと注目された割に、この結果だしね。それは批判やむなしだとは思うんだけど、ちょっと君ら叩きすぎじゃないかっていうようなことも思いますね。別に大谷が少々大リーグで打てんかったからってさ、清宮が日ハムに入ってね、打てなかったからってさ、ね、そんなに叩かなくていいじゃないかって思うじゃん。マスコミが取り上げ方が悪かったか、清宮なんか別にね、叩かれるような悪態ついてないぞ、入ってから。うーし。親父のせいでヘイト買ってるだなんだ、そういった書き込みもありますが、いや、それもどうだ、清宮本人は関係ないじゃないかって。別に清宮擁護するわけでもないし、好きなわけでもないけど、そんなに。そんなに叩かなくていいじゃないねっていうね。いいバントだ、これはいいバント。よしよしよし、これ手放しで見とこう。左対左っていうことを踏まえると、まあちょっと小笠原に分が悪いけど、左で153キロだからな、すごいよ。固唾を飲んで見守ろう。フォアボールでも構わん。そのチェンジアップは、よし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 、痛恨の押し出し、痛恨の押し出しだね。まあオープン戦だから、まあまあ勝ちや勝ち負けそんなに深刻ではないけれど、これがシーズンの終盤だったら今の押し出しは痛恨だろうね。まさに痛恨。長打狙ってもらおうかな。こっちのね、仮想世界の清宮はもうホームランシーズン1号かっ飛ばしてるからね。オープン戦とはいえ。ダメだ。
おバンド、おバンド、長打狙いでお願いします。内角にシュートボール、いわゆる、インドアってやつか、アウトドア、インドア、インドアってやつかな。うおっ、よし、さすがオバンド。ハムの外人の中でも少しだけ名を残す程度には強打のバッター、オバンド。今年ハムってね、まあレアードが野手としてはまあ一人軸となっているから、まあそれはいいんだけど、ピッチャーがね、先発がロンドンだったっけ、とあともう一人忘れた、日ハム先発投手、日本ハム、1戦目と2戦目を新外国人ピッチャーに使うとかするとか言ってんだよね、開幕1戦目2戦目を。まあちょっと調べるのは難しいわ。ロンドンだっけ、ロドリゲスだ、ロンドン関係ねえよ、ロドリゲス、ブライアン・ロドリゲス投手が開幕投手にするっていうのが話題だったな。もう一人誰だっけ、名前が出てこない。ダメだな、こんなこっちゃダメだな。フォアボール、スワローズリードされています。反撃に出たいところ、牽制、マルティネスだ、そうマルティネスとロドリゲスだ、ちょっと覚えにくいな。で、1戦目開幕戦をロドリゲス、2戦目をマルティネスで行くなんてことが言われてるわけだな。いやーそんなにいいピッチャーに思えんのだかな、2人とも。そんなにいいピッチャーに思えないピッチャーを使わざるを得ない台所事情というかね、ハムはね。変えた方がいいかな、これ。まあ、5回は投げ切ってほしいな。もうほんとね、あんまり、いい材料がないな、今年に関しては。ハムの。まあ、打ちまくってんだけどね、打線はね。でも打線は水物って言うから、今の時期に打ちまくったところで、それがシーズンに入ってからも続くかって言うと、逆に今打たないぐらいの方が、いいかったりするかもしれないしな。不安が大きいわ。野手陣は別にそのなんか大型補強をしたわけではないからね、そのそれぞれ選手がスケールアップしたっていうことでこうなってったらまあいいけどねっていう。ピッチャーがやっぱ野球なんだかんだでピッチャーだからな、そのピッチャーがこうガタガタなのがいかんせん、日ハムは、今年の日ハムは優勝争いに加われるレベルなのかどうかって言ったら、それはちょっとそうではないだろうなって思うところだね、飛ばしていこう。まあもう全てだな、清宮だな、今年の日ハムって言ったら、まあ、清宮を中心に回すつもりだっただろうに、その清宮はこの病欠というのはさ、いかにもちょっと幸先悪いっつうかな、出花くじかれた感が強いな。アウト、こうなるとね、なんか最初からいないとね、なんかなんだろうな、
出しにくいというか、次佐藤を抑えたら、交代させるよ。佐藤慎一すげえな打率。ここでピッチャーこうウエストしろ、違う、敬遠しろ。ペダジーニと勝負する必要は全くない。こんな怖い打者と勝負する必要ない。歩かせて十分。開幕一軍のメンバーにいないとね、清宮ね。なんかあのサークルで言ったらさ、その1年の時からいないで2年から入ってくるみたいな、ちょっとこう馴染めないみたいな、そういう風な、後からになるって、そういう感じが出てくる。清水投げ出したいんだけどな。もう原田でいいや。ワンポイント、岩村ワンポイント。よしよしよし、いいぞ。次は、次誰だ。古田はね、高打力高いからね、右でも左でも関係なしよ、打ってくるよ。まあまあ、これは仕方ない、ここで抑えてくれればいい。よし、はい、清宮の打席。なんか復帰のタイミングが難しいよね。開幕一軍メンバーにいないといつ上げるかな。まあ、相当不調の選手がいたら下がっていくって感じがするけどね。他のチームだったらこうならんかったんかな。ハムだからちょっとこう無理させた結果、ストレスが溜まってね、いまいち成績残せずなんつごになったのかな、なんてことを考えちゃいますけどね。だから清宮をこう、だが言わせてほしい、この程度のことで潰れるようだったらダメだよ、プロなんだから。どうしようどうしよう、桜井、ちょっともうダメだよ。センターのエラーはいで、もう君は解雇だ、ファイヤーだ。いで、トレードの駒にしてるけど、本当にちゃんとトレードの駒になってくれるんだろうか。ロブロ、高津、よし、こっから9回表、こっから3点取るぞ。よくこらえました、ボール。もしも清宮が4番固定みたいなシーズンになっちゃったな。本当にもしも、もう不可能な現実となっちゃったわけでな。お、五十嵐じゃん。五十嵐ってまだ現役だっけ？まだソフトバンクで現役だっけ？早っ、やばい。ヒュー。本当はランナー貯めたいけど、大丈夫。岩村はそんなに怖くない。三塁岩村の方に転がせば、まだこの時点での岩村はそんなに守備が上手くないからワンチャンある。一球見ていこうか。いや、バントでいい。よし、この野球作ってゲームはね、バントにすると選球眼が良くなるんですね。バントが上手い選手はね、だからそれでボール球は確実に見逃すことができる。うわ、すげえ今フォーク落ちた。
清宮もな、清宮の現実の清宮とのなんか成績を対比しながら動画を上げていくつもりだったのにな。現実の清宮がその紙面すら賑わせないとなるとなかなか辛いものが、この実況シリーズが辛いものがある。あじゃけーな、じゃけー俺はあれじゃな、中村翔成に行ってほしかった。日ハムには清宮じゃなくなしにな、大野が抜けるって分かってんだからさ、大野が抜けるって分かってんだから清宮じゃなくね、ホームラン、甲子園でのホームラン記録を塗り替えた中村翔成に行った方がいいんじゃないかと思ったけど、思ったけど下馬評では最初のドラフトの時には広島カープは中村翔成に行かないんじゃないかっていう憶測が飛び交ってて、だからハムがそっち行ったらいいんじゃないって思ってたんだけど、まあ、現実蓋を開けてみるとね、広島カープが中村翔成取ってるから、ね、それは一番いい形で収まってんだけどな、ドラフトの結果としてはね、個人的にはね、やっぱ地元の選手は地元に行くべきっていう感じがするから、勝手な言い分だけどな、その方がなんかファンは喜ぶだろうなって、野球の人気のためにはそれが一番じゃないかなって思うから、中村翔成が広島カープに行ったことは決して悪いことじゃないし、それがベストだと思うけど、日ハムに清宮が果たしていたかどう、必要だったかどうかという、くっそー抜けると思ったのに、ハムに清宮がいるかって言われたら正直微妙じゃない。だって今現在 中田翔がいるし、でソフトボール大島がいるし、で、まあ、横尾とかもいるわけさ。割とファースト戦ってなると結構ね、ライバルが、使いたいライバルが多いっていうかね。だから清宮いなくても大島がいるから、大島の方が使っていい方がいいんじゃないみたいな。これはイベントが、やったやった、9000万円大きいな。ってことで終始清宮へのちょっと不満が爆発しております。不満爆発ってですね、やっぱね、いないとね変ほう、割と悪くなさそうなピッチャーだな。変韓国、変軽食かな。このブランデンは絶対取りたい。これ本当にいい選手、もう昔やってこの選手を手に入れて、めちゃめちゃ確かホームラン王をその年に取ったぐらい、この選手はいい選手、その年に取った、その年になる。ここも気になるな、金さえあったら取りたいね。1億2600万円だから、これ取っちまったら残りが1億4000万円になって、今年この月の支払いが厳しくなるからちょっと難しいかなとは思う。1億4665万円必要だからな、月末に。それ考えたらちょっと取れんかな。でこれやって開幕いつだっけ、開幕は、あれ？これじゃないな。この記事じゃないな。開幕。切り取り、検索。ふふってなってるな。違う。どれだ。スポナビ、スポナビか。スポナビでいいんか。今ゆっくりちょっとここ。
この B かな。日ハムで見て、日程で。日ハム、日程、こうか。こうだ。ほいで、これか。今日ここで試合なしで30日から開幕ですね。あら、ちょっと計画が崩れたな。今日上げて、次上げて、その次上げた30日にもう一本動画上げようと思ったら28日ぐらいに動画上げなくちゃダメだね。ね。まあもう、今日上げて、次上げて、なんか1日ぐらいで。よし、っていう感じで。ちょっと後ろぐだっちゃいましたけど、まあこんな感じで、開幕迎えていきましょう。はぁ、2日後にあげようと思ったって話題ないぞ、これ。ね、まあでも日ハム自体は非常に今調子がいいですね。こう見てもね。まあ、ここちょっと負けたけど、カープに2つ勝って、まあ、DeNA にも負けてなくて、で、巨人に勝って、ヤクルトに引き分けて、ヤクルトに勝って、で、ライオンズとのね、札幌ドーム第一戦なのに、外国人ピッチャーが開幕投手っていうのはちょっとどうだろうな、もうちょっとファンのことを考えた先発投手を配した方がいいと思うけどな。先発投手っていうのは実力も大事だけど、やっぱあの球団の顔だからね、そういうの大事にしていくべきだと思うけど、まあ、球団の方針に対しては、ファンとしてはね、何も言えません。それでいいんだろうなって思い聞かせるしかないな。それがファンってもんだ。ファンもしくは信者ってもんだ。ということで、まあ、とりあえず今日はこんな感じです。清宮の動向、特に何もなしという、ただそれだけしか伝えることのない動画でした。ほなまた、次の動画、ファンあんまり開けずにあげるんで、ぜひ次も見てください。ほなまた。